今日の症状をお伺いしてもいいでしょうか。肩と首のこりがちょっとひどいですね。痛みとかは出ますか。なんかこうやって下ろした時に左のこの辺りが、肩甲骨あたり、はい、今もちょっと痛みますか。ちょっと痛みます。あ、なるほど。あと他は症状って何かありますか。他は腰がたまにしんどい時があるかな。今日はまだマシ。はい、あ、OK です。まずね、動きの確認からしていきたいんですが、はい、首できる範囲でいいので、こうぐるっと回してみてもらってもいいですか。逆回しましょう。やばいやばい。ちょっと痛み出ます今。なんか突っ張り、突っ張りがって感じですか。 OK です。じゃあ今度ね、横向いていただいて、はい、また首の動きみたいんですが、はい、下向き上向きってやってみてもらってもいいですか。Okay. もう一回やってみましょう。痛みとかは特に出ないですかね、今は。上向きがしんどいですかね。痛みと重たさだったらどっちの方が強いでしょう。重たさ。重たさに。OK です、OK です。じゃあ、あとね、肩幅足開いてもらって、はい、前と後ろ、前屈と後ろ後屈、お願いします。できる範囲でいいですよ。はい、手を添えて後ろに。あ、OK です、OK です。今、痛み出ますか。はい。OK です。じゃあ、今からね、早速精通してきますので、はい、ちょっとね、こちらのベッドに移動お願いします。はい。ゆっくり右向いて、はい、楽にしておいてください。そのままね、ダーッと。左に行きます。ちょっと上に行きましょうか。ダーッと。一度座っていただいてもいいですか。ゆっくりまず持たれましょうか、はい、で首の下で手を組んでいただいて、指と指をしっかりと結んでおいてください、はい、一旦脇閉じて胸を張りましょう。もう一回脇閉じた状態でですね、ゆっくり持たれます。もう一度、もう一回脇閉じて背中丸めて、もう一回、ね、脇閉じた状態でゆっくり持たれてきてください。もう少し持たれましょう。肩の力を押すの、手を押します。楽にしておいてもらってね。左足を曲げます。膝曲げた状態で、これでね、楽にしておいてください。手引っ張りますね。肘曲げて楽にしておいてください。そのままだ。大丈夫ですか。大丈夫です。じゃあ、今度逆向きでお願いします。右足を曲げます。膝曲げて、ちょっと両手もらいますよ。引っ張ります。はい、肘曲げましょう。このまま楽にしてください。楽にしてたな。上向きで寝ましょうか。足伸ばしたまま楽にしておいてください。一回股関節を押していきます、はい、左手もらいます。で、一旦腕の力ストーンと下ろして楽にしておいてください。手を後ろに回しておいてもらって、このままね、はい、ゆっくり持たれましょう。じゃあ今度逆向きでお願いします。右手上に上げてもらって、腕の力をストーン。右手を後ろに回した状態で、ゆっくりと後ろに持たれてきてもらっていいですか。ただ、
吐きずっくりと起き上がってください。はい、また動きの確認していきたいんですが、はい、できる範囲でいいので首ぐるっと回してみてもらってもいいですか。さっきと同じようにやってみてもらっていいですか。はい、逆回してみてもらって、今動かしてみた感じはいかがでしょうか。さっきよりスムーズに動きます。あ、よかったよかった。じゃあ今度ね、横向いていただいて、はい、またね、首を下向き、上向きってやってみましょうか。今いかがですか。え、めっちゃ楽ですよかったよかった。びっくりしました。あとね、肩こう動かした時の痛みって今どうですか。あ、全然ないです。お、なくなってますか。なくなりました。あ、よかったです、よかったです。マジでよかった。じゃあ、あとね、腰の動きも一度確認したいんですが、はい、肩幅し開いていただいて、ね、前と後ろ、前屈と後ろ後屈をお願いします。はい、まず前からいきましょう。で、後ろ反ってみてもらってっ今腰どうでしょうか。痛くないです。痛くないです。あ、よかった。さっき痛かったけどね、思ってない。腰の方が悪いんじゃないかなっていうぐらいの動きだけで言うとね、肩痛めてたとは思うんですけども、腰も悪かったんですが今動き見たら大丈夫そうですね。めっちゃ楽です。よかったよかったじゃあ今日は一旦ここまでにしておきますんでね。はい、ありがとうございました。